IT 企業に勤める日本人男性のチャレンジ映像が届きました。ところでくしゃみモノマネって何？郷ひろみ。何これ。倖田來未。何これ。誰やねんあんた。気をつけ、休め、気をつけ、前へ習えの動作で毎回くしゃみが出てしまう人。何これ。何これ。もう一度。